ね。キリト、隣で横になってもいいかしら。ああ別にいいけど、今日は疲れたもんな。ありがとう。キリトもお疲れ様。相変わらず大したプレイスキルだったわね。そんなことないさ、シノンの遠距離射撃がなければ勝てなかったよ。それはまあ、それが私の役割だから当然よ。もともと ALO では弓矢を装備してたからね。遠くの標的を狙うのが得意だって知ってるでしょ。でもさ、ファンタジー世界での遠距離とシューティングの遠距離とじゃ比べ物にならないだろ。そうね。でもどうしてかしら、こっちの方が距離はあるはずなのに、むしろしっくりくるのよね。ALO だと、血統師としての種族の特徴で視力が良くなる効果があるじゃない？だから、ALO では言うほど距離を感じないのよね。だとしたら、GGO の方が標的がより遠くに感じられて難しいんじゃないのか？なんっていうのかしら、レンズ越しに見る景色の方がリアルに感じられる、そんなところなのかしら。そう考えると GGO って私向きの世界なのかもね。そんなもんか。なんか的を絞ってることを想像してたら目が疲れてきちゃったわ。そういう時は目を閉じて休ませるのが一番いいのよね。ちょっと、ああ時間が来たら起こしてやるよ。ええ、助かるわ。